じゃあ、今度の皆さんにミッションになります。ミッション、代理者のミヘラ君、はい、お手紙を受け取りに来てください、はい、頑張れ、いきます。何や、何ですかね、手紙、秘密のミッションをいただきました。うわい、ちょっと開けていきます。なんかすごい、開けます。いや、ミッション、ミッションです。かっこいい、いや、ちょ、これかっこいいな、表面。ミッション、みんなで J1 のリーダーを選定してください。わあ、じゃあリーダーを決めていくんですけど、リーダーは何が必要だと思いますか？リーダーシップ。まあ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 、リーダーシップ。じゃあ翔くんから。そうね、俺の中ではそのみんなを、まあ、引っ張っていける力もあるし、もちろんそのみんなをまとめる、みんなの意見を聞くことができる人がやっぱりリーダーになるべきなんじゃないかなってすごい思います。みんなから慕われてるというか、みんなから尊敬されてる人がいいなって思いました。やっぱまとめられる人もそうですし、やっぱ実力もやっぱ少しはというかあってほしいので、やっぱそういう面である人がリーダーになってほしいなって思います。僕はみんなから舐められてなくて威厳のある人だと思います。あ、大事ね。まあ、みんなから頼られてるのもそうですし、あと、まあ、話をこうみんながこうしやすいような、こう何でも言えるような人かな。やっぱりリーダーはみんながこう頼れる存在だと思うので、こうみんなが何でも、まあ、高見と申したけど何でも話せる、なんかそれでいい雰囲気を作れる人がリーダーがいいかなっていうふうに思います。そう、リーダーはみんなを引っ張る、まとめるだけじゃなくて、みんなが助けたくなるような人がリーダーがいいかなって俺は思います。僕は、リーダーがしっかりしてて、で、いろんな意見が話しやすい人がいいかなと思います。大事よ、うん、確かに、ルキが喋るからし、まあ、やっぱり責任感が、まあ、あるっていうのも大事だし、まあ、誰よりもちゃんと周りをしっかり見て、まあ、状況を判断できたり、冷静になんか考えれる人がやっぱりリーダーとして慕われたりするんじゃないかなって、うん、ですよね。冷静は大事。僕も冷静で落ち着いてる人がいいかなって思います。一緒ね、一緒になっちゃいます。本当、もうリーダー像が、頭の切れる人がリーダー。おお、賢い人って。確かに。やっぱみんなのこと一番分かってる人。あ、それ大事。それ大事。一番分かってて、やっぱみんなのことをやっぱ話ちゃんと聞いてくれる。やっぱリーダーに相談したいじゃないですか。相談できるっていうのが重要よね。そう、やっぱ一番みんなのことを分かってないと。安心できるが多分一番重要だね。ですよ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 ね。どうやって決めますか？決め方で。資料、番組とかスタッフからこんなものがリーダーの資格なんじゃないかっていうのもあるので、詳しく行きましょう。はい。テンテンテン。ミッション。テンテンテン。やばい。切り替えるか。テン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 。大丈夫？リーダーの資格。せーの、パン。リーダー黒い。1、はい、リーダーシップ。いや。2、頑張り屋。やっぱ1、率先してね。3、責任感ですよね。みんなもうね。4、習得力。習得力は、なんかレッスン受けたりとかして吸収する力、吸収力とか練習熱心なこととかが習得力で、最後5番目、配慮、思いやり、ほら大事だな、全部ですよね、うん、ちなみに推薦でこの人こんなとこ優れてますみたいなのありますか？あ、俺はなんかこの習得力、まあ、F からぶち上がったスカイはすごいなって思った。本当に本当に僕は純喜くんがもうすごく頑張り屋だって、あと、まあ責任感もあるかなというふうに思いますね。テンション上げてこや、上げてこや、上げてこや。なんか言いたい、他に言いたいことあれば。やりたいとかでもいいんじゃない？俺やりたいんだぜみたいな。確かに成長したね、ですよね。
一応そのまあ一番年上だし、まあ、そのなんか習得力がちょっと僕は不安なところではあるけど、まあ、そこはまあ頑張るんで、まあ、みんながついてきてくれるんであれば僕が全然やります習得力に関してはもうみんなでこれから頑張り屋でカバーこれからみんなジュース君なんかやりたそうやね。僕はあのさっきマメが言ってくれたんで、うん、すごい今やりたいですでもなんか僕が正直に思うのは、めちゃめちゃレン君にやってほしいなって思ってます。正直やっぱりその、まあ、多分やと思うんですけどみんな尊敬してるしレン君のダンスとか歌とかもそうやし尊敬してる部分もあるしやけどすごい努力家な部分もあるしそういう部分でなんかいいのかなって思いました。俺も、まあ、リーダーやりたいんだけどみんなの意見も聞きたかったから。高木君はどうですか？まあやっぱり投票で決めた方が多分ね。じゃあ投票しますか投票いく？さあじゃあスカイからいってらっしゃい。だいたい年が上な方なんでやっぱ先輩なんで僕は甘えさせていただきます。ネタバレどうする？生活係どうする？ゴミ捨て係でしょ？清掃すんの？シオン自分で部屋綺麗。コンタクト負け散らすけどコンタクトいろんなとこにくっつけるからテンション係。テンション管理。差し出たらこのワンフレーズしか言いません。これ言う係。そういう時はテンション上げてこい。じゃあ他の係も。他何がある？心霊係とかいらないですか？心霊係。心霊じゃない。心霊。怖い話さんと。そこしかないかなと思って。ね、あるだろ。あるだろ。マイケル・ジャクソンの好きな色何ですか？青。拾ってない。多分拾ってない。そう、笑い係やな。めっちゃ面白かった。声が、顔が青だよねみたいな。首がなんか長いから。迷う。ショウヤ。純喜くんもいいな。もう言っちゃってんのよ。言っちゃってんの。まだ悩んでるんですよね。俺。筋肉係、テンション係。心霊係。シオンもコンタクト係でいいんじゃない？これマーキングする。マーキング。ここオーレのビジュアル係。何すかそれ？姫顔。シオンでしょ。いや、タクミ君でしょ。終わりました。おかえり。ルッキー。ルッキー。かっこいいな。早い。俺も早く終わるじゃない。セッセイ。まあ、みんなで支え合って行きたい。じゃあ、たくみがリーダーで。そういうことでもない。あ、帰ってきた。歩いて10分。じゃあ、俺行きます。映画タイプ。いい映画があったら、みんなに広める。どう？誰でもできんねん、そんな。今言ってたじゃないですか、タイプ。小生が、ルキ君に、ルキ君は王子タイプみたいな。そんなん王子タイプって いらんやろって言ったらなんか自分で僕は映画タイプですって言ってどういうことどういうことって聞いたらいい映画があったら広めるタイプ意味がわからんもん。いらん誰でもできる。誰でもできる。いらん誰でも映画タイプなれるんでよくわからない係でいいよくわからない係でいいか早いですよ。マメイ。レン君は何タイプですか？ダンスタイプ。生活。生活リーダー。生活面で。歯磨き長いタイプ。いや絶対俺の方が長い。いやマジで長いんですよ。絶対俺の方が長い。え？何の争いですか？ほんまに長いんですよレン君。えでもレン君お風呂も長くない？よ。いやルキの方が長い。翔也。翔也係。
イライラ対カメラ回してしゃべれない。言うて塩も全然しゃべらないじゃないですか。敬語もやん。カメラ回したらしゃべらないタイプ。皆さん、はい、皆さん緊張するん？緊張してないでしょ。別にしてないよ、うん、緊張してない。してないですよ。本当に絶対緊張してるもん。絶対してるって。してない。絶対してる。してないよ。強がんの。聞いてみ聞いてみ。してないよ。あいきます。これからはい、はい、いきます。かーい、お願いします。巻きでじゃん。レン君。わー、おー、理由はリーダーシップがあるから。わー、なるだー、ありがとう。決まったしょうや。与那城翔君。おー、やっぱ年にかなうものはないと思うし、ヤングを一緒にやっていて頼れる人だと思ったらしいです。俺やん。俺一緒。おかもですね。ルックス。お、純喜。理由書いてる。ありがとう。みんなを元気にしてくれる。いいね。あー、嬉しいな。初戦レン君はだけです。あら。誰だけです。すごいな。いきます。あ、なんかいっぱい書いてある。わ、ありがとう。レン君です。これ読みたくないね。恥ずかしい。読んでくださいよ。恥ずかしい。これ申し分ないぐらい全てがパーフェクト。これ自分彼にしかリーダーを任せられないと思いました。あと、おい、これ誰が書いたか分かったぞ。目がチベットスナギツネみたいで可愛いですよね。はい、はい、ありがとう、スカイ。時間かかってたもんな。恥ずかしいな。やっぱみんなのこと分かってんな。さすがよ、確かに。翔くん、理由は最年長だしまとめてくれるです。あ、最年長多いんだよな。与那城さん。与那城さん、いいね。理由は優しさ、話しやすさ、大人で落ち着いている。俺もうとんでもない年上みたいになってくる。え、レン君、理由なしです。なしはなしで寂しいな。翔君。おー、なんじゃこりゃ。先生だと聞いております。リーダーシップ、話しやすい、ついていけると思う。ズンキー。はい、純喜くん。純喜くん、嬉しい。なんて書いてんの。呼んで呼んで。一番頑張り屋さんだし、周りを見てくれることができるからです。いいね。違うよ。自分で書いた。違います。442です。442。これでどっちかが出ればどっちかがリーダーで、これどっちも出なかった場合どうするんですか。決戦。じゃあ最後いきます。せーの、ドン。与那城くんで。接戦だったと聞いております。理由はもう ほとんど同じ。年上だし、みんなが話しやすいし、みんなに話すことができるから。ありがとうございます。おめでとう。お願いします。お願いします。うわー、リーダーから何か一言お願いします。はい、ちょっとみんなこういう感じで投票もらって、しっかりこうリーダーとしての責任感を持ってやっていきますので、これからも僕たち JO1 をよろしくお願いします。じゃあ皆さんよろしいでしょうか。はい、はい、せーの、よろしく。